メッセージ、私は一人の被爆者として実際にあった広島長崎の原爆の現状、それからその後生きてきたその被爆者の実情、そういうのをどうしても皆さんに知らせたくて、私が知り得る限りのことはお話ししたいと思います。核兵器っていうのはハジアソンね、放射能っていうのは広島長崎が原爆が落ちた、それは一番嫌なことは放射能があることなの。一番の目的は国際署名をまずしてほしい。核兵器禁止の国際署名、そして批准をぜひしてほしいと思ってます。核というのはお金にもつながりますし、一見便利なように見えるから、そして他の国をそれで抑圧できると人は考えてしまいがちだからだと思います。